ます。今日はとある日の私の2日ぐらいを密着していこうと思います。今寝起きです。今からシャワーを浴びます。ちょっとシャワー浴びれず寝ちゃったので、昨日の夜2時ぐらいまで仕事してて、今朝7時半です。朝からリュウの新作の撮影があります。それに参加するんですけど、朝起きてやり残した仕事をしています。まずギガファイルで素材を貼っています。最近は編集を全部自分でやってるんじゃなくて、最近っていうかまあずっとだけど、登録者が20万名様ぐらいまでは全部自分でやってたけど、最近は M ちゃんと編集の企画とかサポートしてくれるチームの 2,3 人で編集してもらって、で私も最後必ずチェックして自分っぽく変えて動画を出しています。ギガファイル貼ってるのと、一つ書き出しているのと、あとはリュウの AW のバラを作んなきゃいけなくて、それが今日までなんで、シャワー浴びてから残り数十分でバラを仕上げてギガファイルに貼ったりとかしようと思います。それは間に合うかちょっと分かりません。はい、では帰りまーす。ここね、ごめんね、ダウンタイム中です。すいません、あんまり時間がありません。洗濯物を干したかったんですけど、時間が間に合うか分かりません。今の動画をグリちゃんに貼ります。はい、じゃあメイクします。大畑さん、目の描き方全然違う。全然投げてもらったから一緒に撮れるかな。これレーザーで濃くなってます。はい、メイク完成しました。シャルさんのご飯をあげたりいろいろやっていたらちょっと時間がやばいです。今から撮影に向かいます。今日は変化だよね、うちリュウの撮影中です。お疲れ様です。かわいい。めっちゃかわいい。めっちゃ可愛いやん。めっちゃ可愛いやん。可愛い。天才やん。木の影がね。最高最高最高です。ちょっと秋を感じられるよ。ちょっとだけ秋を感じられて嬉しいわ。可愛すぎやろ。めっちゃ可愛いんだけど。枝天才すぎる。枝使い。良いですね。良いですね。何あの服可愛いんだけど。欲しいね。欲しい。めちゃいい。いいね。綺麗。良いです。素晴らしいです。天才。ブラックも似合います。光沢感もね、ちゃんと見える。素晴らしい。こんな可愛い子とゴルフに行きたい。可愛い。可愛すぎて怒っちゃう。怒ってる。見てください、こちら。これ可愛い。可愛い。あなたとゴルフに行きたいわ。ありがとうございます。可愛い。可愛い。可愛いね。めちゃめちゃいいですね。めちゃめちゃいいですね。可愛い。ああ、いい。ページめっちゃ可愛いね。いいわ、これ欲しいわ。これかわいいよ。これほんと高かったんだから。いや、すごい。これはかわいい。ちょっと原価が高くてですね。あー、いいね。かわいい。かわいい。超かわいいです。かわいいです。かわいい。お願いします。お姉さんね、すごくいいです。綺麗なお姉さんよ。いい匂い。これみんな好きだね。うん、好きよ。好きよ。超いい。超良くなったね、このワンピースな。最高だね。うわ、いいね。かわいい。かわいい。良いですね。めっちゃいい。あー、かわいい。めっちゃいい。素敵。良いです。うん、いいですね。かわいい。かわいいセットや。かわいいセットだ。アニバーサリーだ。わあ、かわいい。いいですね。めっちゃいい。めっちゃいい。めっちゃいい。可
愛い。すごい。かわいい。ランチでーす。あ、めっちゃ逆光。あ、キホ様とランチです。イエーイ、楽しみまーす。すごい。密着だ。密着。キホちゃんとご飯食べて帰りました。4時から週一の企画会議なので、もうちょっとしたら出るんだけど、その前に今日投稿する動画のチェックします。あとサムネを作ったりとか、今日はホテルに行こうと思ってるから、いろいろインスタ用の写真撮りたくて。そして編集します。エディション虎ノ門に来ています。プール入ります。リュウの水着を着るよ。わーい、入っちゃうよー。どうですか？怖いですか？怖いよなー。バイバイないよー。バイバイだー。髪の切られたー。今から自分をリラックスさせるためにスパに行きます。水着でちょっと思ったんですけど、脱毛に行きたくなりました。枕60分のアロマトリートメントを受けます。顔以外でね、リラックスしたいと思います。はい、今夜11時なんだけど、今日は朝リュウの撮影で、その後キホちゃんとランチして、こうやってシャルタンはペットホテルに預けたりとか、あと、まあ、パソコンでちょっと作業して、その後4時から会議でエディションからのもんに来て、バーでスタッフとカクテル飲みながら今後のお話をして、あとまあちょっと写真も撮って、リュウのお洋服のね動画を更新して、プールでちょっと入って、さっきスパ行って、で今部屋戻ってきました。今日はここで寝て、明日は10時からリュウの会議なので早く起きようと思います。って感じで今日一日は終わりです。バイバイ。お願いします。お願いします。はい、先週でございます。日曜までですね、すごい大きな売り上げが取れております。はい、素晴らしい。こっちかこっちなんだよね。ピンクの色がこれかこれなんだよみたいな、うんうんうん、これかこれ、うん、シンプルに行くんだったらこっちでも可愛い。可愛いかな。色どうしよう。まずこのブーツはもう依頼してあります。この間形見せてます。でブラウス、これが一番急ぎなんだよね。もうちょっと袖ボリューム出したいなとかはある。なんか羽みたいにする。すいません遅くなりました。はーい、お疲れ様です。お疲れ様です。今、デザイン画の話してます。プリルの長さ、画像みたいにすっごい長くするか、ちょっと短くしてもうちょっと着やすくするか、あの生地だとリボンするとこういうなよってした感じになるのかな。うん、そうだね、ちょっとなりそうです、ね。次ワンピースいきます。かわいいね、これ。うん、ここはなんかラインを沿ってた方がいい気がする、体に。服としたらここだけは浮いてもいいと思うけど、もっといい案生まれたら変えるわ。うん、OK。 かわいい。振りお願いします。そう、かわいい。あ、かわいい。かわいい。
好き。天使の羽天使の羽背中にぴったりのラララ天使の羽。から帰って今夜もう9時、やばい。帰ったのが7時ぐらいで、サムネとか動画編集をして、さっきやっと動画を出せました。スタバいっぱい食べてるやつを出しました。今9時です。お腹が空きすぎたのでこれを食べました。マジで生理前で自分の機嫌今悪くなることも多いし、すぐなんかはぁってなっちゃうし、食欲が止まんない、やば。で、ヤローラーメンを頼みました。今からご飯食べて動画を撮って、あともう一個リュウの仕事で今日中にやらなきゃいけないことがあるのでやります。多分今日の終わりは夜中2時ぐらいかな。時間があっという間に過ぎる、ちょっと忙しいアピール。でも本当に忙しいんだ、まあ、楽しいけどね。仕事させていただけて本当に嬉しいですわ。暇より全然もう嬉しいからね。でもちょっともう記憶ないぐらい、記憶ないというか抜けてること多くて、もうおバカさんって思っています。このポテトマジうまいから食べてみて。仲良しお友達の名古屋のゆへいさんからいただいたものですけど、おいちいこれ。はい、じゃあ今から動画を撮ります。はい、今動画のチェックをしています。Uber で頼んだ抹茶ラテを飲みながら、あ、もう超えているから。今夜の11時半です。やばい、明日から旅行なのに。動画も1本撮りました。はい、この柄を作りました。大理石調のところに水彩っぽいバラを染み込ませた感じですね。大理石調のワンピースがあって、それがすごい好評で、それの復刻版として進化した大理石をテーマの選びにしようかなと思ってます。なので柄を作りました。この洋服に落とし込みたいと思います。せっかく夜中の今2時51分、夜中の3時です。今から動画をちょっと書き出してみます。怒涛の2日間密着でした。ゆるゆる密着動画。じゃあね、おやすみ。また明日。